くれるのはありがたいねんで。でも、それやその手に持ってるカメラがあかんねん。大丈夫さくら。撮らんから。ずっとさくらだけを撮っとくから。え、ほんま？あ、それやったら別に大丈夫やわ。私、てっきりうんちを撮影されるもんやと思ってたから。臭いな、ゆり。臭いのはしょうがないやん。そんなん言うたら、お父さん体中臭いからな。お父さんが部屋入ってきただけで吐きそうな時あるわ。はい、ゆり、これが今日のさくらの正解。おいこらー。頑張ったな、結構。これね、私ね、これこっそり動画で撮りましたから。やった。さっき撮っとったん。うわ。ぜひ見てみてください。見たくないわ。